今更解説するダークソウル全ボス撃破おすすめ攻略講座。今回は混沌の刃編。使用者をも蝕む混沌の刃で全ボス蹂躙していこうと思います。それでは行きましょう。混沌の刃、それは全てを蝕む魔剣。人間性により攻撃力が上昇する混沌属性を持っている非常に強力な刀。その物理攻撃力は技量系武器の中でもトップクラスを誇ります。最大のデメリットとして攻撃を当てるために受傷ダメージが発生します。厄介な効果を持っていますが、それを押してあまりあるほど強力な刀となっております。今回は混沌の刃のポテンシャルを最大限引き出すために人間性を維持した状態で攻略を進めていこうと思います。それではキャラクターメイクからいきましょう。今回の素性はヌスット。技量の高い素性であれば何でもいいと思うんですが、今回は全ボス撃破ということで、利力が高めなこのヌスットを使っていこうと思います。それではレッスン1。まずは混沌の刃の素体となる内刀。これを入手し、そして強化をします。その上でアノルロンドまで行って、クラーグのソウルを使って混沌の刃を作成するというところまでレッスン1ということでやっていきましょう。かなり長めです。はい、やばい。まさか不審のデモにこんなボコボコにされるとは。しっかり後ろに回って出血させながら倒す。それだけ。エスト飲まないよ。こんな相手に飲んでたらダメだ。この先生きていけない。この先生き残れない。じゃあとりあえず筋力振っておきます。最終的にはコントナイバーを片手で持てるように筋力ぶりしていきます。さあということで、レッスン1は刀を入手して、それを強化してアノロンまで行って、そしてクラーグソードを使ってコントナイバーを作成するところまで。これワンクッションロール。じゃあ刀よこせ。なんでそんな大層な刀を持っているんだ。ドゥーン、パリ、致命、俺に奪わせろ。ナイス、内刀ダトゥー。重てえな、何もかも。もちろんいち早くね、仮想最下層に向かって、そして種火を入手します。ここを降りて、この辺りいいね。やな。ということで、最下層でやるべきことをすべてやっておきます。まず一つ。呪術師の救出。いったー。そしてもう一つが、種火。これ行きたいな。死んでもいいと思ってた。でも死ねない。俺はまだ死ねないんだよ。で、キャスト戦うのはちょっと、千年早い。はい、ということで、はじめまして。壺投げ、馬尾と申します。うめえ。これはうまい。これもうまい。さらには、これは理想。エデンと言っても差し支えない。完璧ですね。で、あと一撃加えれば終わりと。ふい。え、何この完璧なネズミ狩り。何この完璧な壺投げ。馬尾じゃん。よし、大掛け回収。さて、今回、混沌の刃を使っていくということで、受傷ダメージが発生する武器と、セキュリは非常に相性が悪いのでセキュリ使えません。代わりに呪術内なる大力を使っていきます。ということで大力取りいきます。大力章とかでこう降りて、でこの辺りで、ここ行ってこうと。うまし。あ、まずいっす。まずいっす。このモード感まずいっす。あー、鼻ゴケじゃない。死してなお輝き続ける。どうせ死ぬならか。死んじゃった。やっぱダクソはね、安全にやりましょう。安全ダクソ。出血するから早いじゃん。早っ。初めから倒せばよかった。30分ぐらい無駄でした。帰ろう。あ、ラレンティウスさん、呪術は気色悪くないです。だから火をくれ。それだけでお前の存在価値はそこにしかない。クサモンのけ。さあ、鉱山の時間です。能力不足刀であろうと、鉱山に支障なし。ついでだ。ここで潰していこう。たけしでいこう。パリしやすいです。受付が若干長い。一瞬戦撃。正直これがあるから、バベルがグラビロ。盗賊の担当だとやっぱ、バベル狩りが早いんだよな。そして、あ、そしてトカゲ狩り。くさびなしってやばいな。ここもう一回来るの面倒なので先に倒しておきます。内刀で。じゃあ大力使って、一瞬で倒します。さて、こっちに来るから、しっかり落下地面。約4割。約4割削ったら、一発二発ローリング。で、スタミナを回復して、一発二発ひるませながら、
あと一発で出血します。嘘です、私は嘘をつきました。はい、出血、そして倒す。はい、これぞ真骨頂で帰ります。素早く。こっちには黄金祭りを回収しに来ただけだから、お前にも死を与えよう。これミスターアンチェーンで、もういらないなと思ったらプロロすればいいから。ほらね、開けたら閉めたい。辛いね。お、ラッキー。そしてここは向いた方と逆でお願いしますという縛りです。くさびのデーモンと俺との間で交わしたこれ縛りですね。ということでアンジョライに種火渡します。お前そのためだけだ。かけらを9個、ついでに火事箱、あとは用済み。裏シールのね。じゃあ内刀強化します。プラ5に強化した後に進化でプラ6。これでお前は用済みだ。さて1段階突き抜けて強化をしたということで、ここから攻略で、内刀で攻略。松屋にもあるのでささっと蹂躙していきましょう。大力も使ってね。では行きましょう、内なる大力。これで肉体を活性化、そして黄金祭り。さて開幕は後ろに行って尻尾をぶった切る、一刀両断。そしてひるませて切り尽くす。ザシュ、新影流居合ゆうづけ、まあ、もしくはこれクロードの呼吸ね。これはやめとこ。ちょっとさてレバーを引いた後は F 式のツバイ、ローリング効果術、これを決めていく。大力が残ってる間に罪を贖え。はは、ワロス、ワロスと俺が呼んでやるよ。地形に殺された俺。あ、出血で死んだ、まさか。強いね。では容赦なくレベルアップ、こんな感じでいかがでしょうか。あ、すまんね、君に何も思い入れはないんだ。で今回はもちろんカボタマはエストミ強化で、セキュリティ使わないゆえ、もちろん超ワイトカゴはつけます。内なる大力、そしてエンチャント黄金祭り、行きましょう。クラーグ戦、さあ魔女クラーグ、術式の開示などずるい真似はせん、火力勝負といこう。ちなみに本誌だとずるいってルビー振ってあるのに、コミックスだとこすいってルビーを振ってあるっていうことを知ってるのは俺だけが知ってる真実です。これ術式の開示ね。これちょ、まあ、完全にずるい真似しましたけど、これ術式の開示です。さてアサルトアーマーをまでよけてで突っ込んでいく。これはもう大力の攻撃力上昇、そしてスタミナ回復力上昇、この辺りを生かしてしっかり潰していく。アサルトアーマーまで回避。ダークソウルってね、まで避けられるようになったらクロートの一流に近づきます。一流の上のクロートに近づきます。いい火力だ、大力ってやっぱ強いね。ここ最近赤き涙しか流してなかったけど、たまにはこの赤いオーラをまとうの悪くない。イエス、お仲間ですよ姫様の。はいはい、素早く殺す。俺はカボタマが欲しいだけなんだ。黒金士落とそう。はいはいはい、3発456、落ちろ。あれ、あ、失礼、シャケシャケ、落ちろ。ダメージ量等ではなく、おそらく強靭削りだと睨んでる。ただし解明する気はないし、調べる気もない。なんとなくでいいや。カボタン S と強化するの超久しぶり。じゃあフラムトに塊を食べさせよう。これで OK。 ワンワン、進化1の11223だよね。11223、9個10個か、10個であと9個だから5個、5個拾える、5個拾えば OK だから、宝箱、まあほぼソウル必要ないですね。ここに来てダークソウルで必要になってくる鉱石の数をね、ちゃんと把握できてる。結構みんな間違いがちなんですよね。進化の分抜いてたりとか、微妙にちょっとそこ差異があったりとかするところがあるので、まあ、そこまで把握してるクロードです。クロードです。レベルは持久、体力、残り技量、こうだな。もっと言うとこうだな。じゃあここは拾って、出落ちを打つ。ここは体力に余裕があるんで、バク捨てで。ここも大力と松ヤニで。松ヤニはここで収めましょう。松ヤニ収め。というわけで、アイアンゴール。おそらく火力的に
一瞬で勝負。ダッシュ攻撃と通常の一撃で一発撃つ。ダッシュ攻撃をし忘れた。しかもこれ膝に当たったし、めちゃめちゃダメージが低い。これは全然ダメですね。じゃあ上に判定が強いです。これオズワルド戦でも似たような現象起きましたけど、その時はどうするか。丁寧にやって、ほらこの今角度、兄落ちて、この角度見ましたよ。ちゃんとずらしにより当たらないようにした。上に判定強いですけど、その分横には強くないので、いわゆる縦の判定になっているので、そこを体勢をずらすことでしっかり当てていく。まあうまさでだな、うまみだよね。味の素といっても過言ではない。強化をやってしまいましょう。ちょうどぴったりですね、10個で。残りはもう技量特化でこんな感じでどうでしょう。ではアノーロンド、ここからはアノーロンド攻略なんですが、デーモンの鎖を回収しながらコントのエヴァを作った時にすぐに運用できるようにしていきます。体力しっかり振ってますし、あとかかってますからね。死んでも別にいいってことで、大胆かつ繊細にいきます。はい、デモクサ。心の中でデモクサって呼んでます。これ無理ゲーオブザイヤー受賞してます。これを抜けられるのはクロートのみのみです。のみならず。ここで2つ目、さあ行きましょう。アノロン張り渡りの時間です。ここ片手だと持てないので、両手持ちに必然的にすることになります。ってことはガードができなくなる、つまり敵を倒すということ。ただ内刀は前に突進攻撃ね、突き攻撃があるので、その分抜けやすいです。真正面から来る相手に対しては猛威を振る。でこういう時に限って来ない、普通に来ないパターン。これ慌てない、なぜかって慌てないからです。完璧でしょ。これなんだよな、結局。慌てない、焦らない、慌てない、かけない、押さない、慌てない。避難訓練と一緒だから、アノロン張り渡りは。まあアノルノンドではね、避難訓練代わりにやってるなんてね、噂がちらほらあったりなかったり。あ、引っかかってるんだが。ということで渡りの池地行きましょう。ここ渡りの池地と呼ばれる場所です。3枚の坊主のイヤホンで行きます。で今音量20上げました。つまり完全に聞こえるということ。はい、来た。ほらね、これなんですよね。もうマジで聞こえてるから。今まで音量を約40にしてる、今62にしてます。絶対聞こえる。来ない。ほら725点、もしくは346点。346点です。22点。これ石の切り具なら0点って言ってたの。あ、失礼。ちょっと今からねやりますんで。はい、ロイドロイド G、言わせるシュテルンリッター Y のシュリフト、自分自身じゃない、あなた自身。バベルがグラビド、もしくはアイアングラビレイ。ダイス。さあということでたどり着きましたね。では巨人鍛冶屋に、うわそうだね。ということで進化、混沌の刃を作成します。ついでに邪教神聖。ということでこちらが、はい、混沌の刃です。葉に文様が刻まれてるのかな。長さは内刀とほぼ一緒かな。ちょっと長そうに見えるけど、技量補正は B です。で出血属性もついていて、そして何よりこちら説明にある通り、フレーバーテキストにある通り、敵と同時に持ち主も後ろも負けんと。やっぱり刀身にやっぱ特徴的な竜紋が浮かんでいるそうですね。間違いない。まあ、特徴がこれ、人間性によって攻撃力が変わるって部分ですね。最大10で攻撃力マックスになるんですけど、現在が243か、10個にすると253。10上がりましたね。もちろんこれ0にしてる状態と10の状態じゃ全然違います。雲泥の差です。という特徴を持ってる武器ですね。混沌属性です。これ属性の混沌派生と全く一緒。ただし炎属性はありません。まあ、だから使いやすいんですけどね。クラーグの魔剣は炎の力を受け継いでますが、これは混沌の力だけ受け継いでるって感じ。まあ、魔剣とはちょっと差異があると。その差異のおかげでこの刃は結構強い。強く扱える武器になってます。R2 は、このモーション。これ1でもおなじみですね。1じゃねえ。1だよ、これ。このゲーム。デモンズソーでもおなじみですね。このモーション。じゃあ、レッスン2。混沌の刃を、最大強化する。アノルロンドでプラス4まで強化できますので、まずアノルロンドでプラス4に。そして残る4つのデーモンくさびを、どこでフォローするかっていうことでやっていきましょう。あ、ちなみにこの人間性ボーナスは今あまり強化段階が強くないので、なんかすごく見えないかもしれませんが、これ実際かなりのもの、てか必須レベルで強いので、ぜひ人間性10で使ってください。これは人間性10で使うからこそ技量型の物理最強格の武器になる。まずはお前だ、大力で潰してやるよ。一気に近づいてバフ増し増しで、ほらこれ見てください、ダメージ量、体力見てください。一撃当たるためにとんでもないスリップダメージ、いや自傷ダメージ、これ結構バカにならないですね。なのでもうセキュリは絶対ダメで、
100% ダメ、 100% セキュリーと併用できない、そういった武器になってます。だからこそ大力はなんとか使える。大力は一応ギリまだなんとかなる。ただ短期決戦はしないといけない。短期決戦できる。いや、ここのくさびのデーモンさっくり倒せる武器ってやっぱ無条件で強い。それはあかん。どうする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 。回復でしょ。まあ、ちなみに自傷ダメージは致命では入りませんね。まあ、これはだいたいそういう武器やな、そういう風にできてますね。オッケー、これで4つ。じゃあ混沌の刃をプラス4に強化します。そして混沌の刃だったらこれでしょう。師匠でしょ。顔がもうウロだもん。ウロ。まあ、きっと魔女の一人は刀使いだったんだろうな。まあ、意外と刀合ってますね。ってことで、大力。もちろん、音相撲は即殺で。プラス4だぞ。負けるはずがない。さあ来い。それは、想定していない。それは、マジで想定していない。でも想定している。はい、はい。今度横振りが好き。非常に扱いやすい。なんたって横振りだから、ね、横振りのおかげでめちゃくちゃ、はい、倒します。後ろ見なくていい。今の見なくていいです。今の本当に見なくていい。倒せるから。さあ真正面から相対していく。これローリングで、はい、スタミナ回復で離れた瞬間に S 飛びでダッシュで飛び込む。これですね。はい、でこれま、はい、あえて食らった。なぜか特に理由はない。特に理由はないが、たまには戦闘中に S とガブ飲みする感覚を忘れてはいけない。セキュリティに慣れすぎるのも良くないですからね。これ真正面で大丈夫。そして倒しきる。最強。スリップダメージを気にしたくないのであれば体力ガン上げした方がいいです。これ絶対真理の扉、もしくは盾を土産流。さあそばに指図は受け付けん。指一本分もな。よし、燃やした火力章。は、受け取ってねえ、今ダメか。今のちゃんとショットガンタッチしないとダメだ。あー、まがまがしい紋章入ってますね。紋様いいね。一遍呪われてみる。いいねです。じゃあお買い物で七色石一つ、肉粗団子10個ぐらいで、でここは噂のバベルガグラビドンで、はい、デリートと。さて行きましょう。ここは大力使わずに温存で。さあダークソウルがクソと呼ばれるその意味をお教えいたします。はい、クソゲー。はい、出血ゲーでもあります。一瞬だったんです。出血って結構デーモンに効くんですよね。デーモン系に。だからデーモン系は一瞬ですよ。ザ・ウィッチ。あ、そうだ。アルス片手も、これ好きないんですよ、これ。ほら。え、いや、待って、これかっこいい。映える。あ、好きあるけど。ジャンプができないよ。1時間25分ぶりだな。ここで大力を使います。さてと、両手持ちにして、S と1本決めてから入りましょう。あ、かわいい。見えた。心眼で見えた。さて、これはダッシュで、あー、びっくりした。謎のジャンプ。これ4発いきましょう。つなぎが早いから4発入る。半分か。ドラゴンも出血しますよね。カラミードでも出血します。ただ、結構出血遅い。耐性高めなので、期待はしない。尻尾を切るまでもなく倒す。いらないものはね、受け取るべきじゃないから。断捨離ですよ、断捨離。こういうね、いらないもの捨てる。捨てます。北の不審。ここで、まあ、ボスを倒すんですけど、その前にやりたいことがある。まず鉱山ね。でここでスパークリングハッピーハッピーするんですが、まずクソ団子1つ。あ、大丈夫だ。はい、クソがデモクサ、そして七色石、これもデモクサです。もうコスパ最強でしょ。これでデモクサビあと2つですね。まあ後でもう一押ししていきましょう。では大力、この下にいるデーモンを狩り尽くそう。出血に弱いハグレディ、まず回復で真ん中に来てもらって、で下に落ちてきた亡者は勝手に死んでもらう。はい、行きます。まずね、通常のダメージもさることながら、この火力ですよ。この出血ですよ。
やっぱり刀って出血させる武器の中でも一番優秀と言っても過言ではない。回転速いし、出血も速いし、ダメージも高いし、でリーチも長いし、判定強いし、いいことしかない。対はぐれ D 戦一番いい、一番いい。でここは潰していこう。押すか。 OK、 これ鉄球の無限回転エネルギーだから。よし、カンナは回収。じゃあ帰ります。さて残り2つはこいつだな。これ、え、めっちゃ減った。約半分減った。ということは倒せる。よし、無理なく倒せる。こいつだけでいいでしょう。アンドレ、よし来いよ。案内してやる。案内つかまつる。フルベゆらゆら。八つかの剣。異界神将マコラ。先に行く。せいぜい頑張れ。とは言いつつ、共同で重複していこう。重複。重複じゃない。重複。無知。知だから。こっち来んな。今から二人でこいつを重複しないといけないんだよ。倒さなきゃいけないんだ。アンドレイ、俺に向かってくるな。俺が死んでも意味がないぞ。お前が死んだら。先に行く。せいぜい頑張れって聞こえたわ。任せろ。俺が倒す。俺が潰す。お前の意志を継ぐ。こいつを一緒に倒したいっていうね、意志を俺が継ぐよ。アンドレ、ありがとう。それしか言う言葉が見つからない。鍛冶屋の金槌、ゴミは置いていこう。さあということで、コントの刃をプラス5にします。最大強化完了です。これにてあとは全ボスを蹂躙していくのみと。レッスンファイナル、最強の混沌の刃で全てを払え。ちょっと見せておきたいんですけど、現在の攻撃力390なんですけど、これの人間性なしバージョンがどんな感じか見ましょう。はい、ということで人間性失った状態だと322が390と。物理攻撃力でこの上がり方なので、例えば属性とかだと敵の耐性とかね、こちら能力値とか、まあいろいろ条件はありますけども、物理が強いのがこのゲーム一番強いので、ということで物理が最強なんですよ。だからこそ物理攻撃力が上がるっていうことの意味を皆さんは感じてほしい。ぜひね、これコントの刃使ってみて、いや、こんなに違うんだっていうのを感じてほしいですね。ぜひ10以上キープした状態で使ってほしい。ということでね、絶対忘れるので、月光町倒します。絶対忘れるから。月光町とゴズのデーモンは倒せるときに倒さないと忘れるから。今倒します。今、会いに行きます。あ、ちなみにノーダメージでいきますよ。うい。うい。うい。平行平行、平行する。え、うまくね俺。うまさ際立つ。これ、このダメージはスリップダメージじゃん。スリップダメージです。大陸のスリップダメージ。俺はまだ負けてねえ。これ大陸のスリップダメージなんですけど、一応回復はします。ナメプだから回復しないの。仮に回復しなかったらそれただナメプだから。早くして、早くして。そんなに尺いらないよ君。よし、終わったな。スピーターン。ついでに片手もいくか。強っ、強っ。なんか残った。ハゼるなよ。とく消えよ。では行きましょう。メバチからの内なる大力で自らの肉体を活性化、そして風刺。さて、赤類なし風刺に怖いものはありませんね。ローリングが横判定強いので、ローリング攻撃を狙っていくもよしですね。だから飛び込みながら戦闘していくっていうスタイルが結構多い。ローリングはしっかり攻撃で、これ出血もするので積極的に。別に何も弱すぎるな。いや、刃が強すぎる。鋭すぎる。まさに魔剣で、ここは大陸を消したいので一旦プロロ。はい、錆びたカンナをつけてるからヒドラ狩りが非常にスムーズですね。スムーズに買っていきます。はい、おしまい。通り過ぎて1、2、3。さて生かしましょう。必要です。来た来た。酔い闇たそう。アイテム、見えない体だけください。履力14で OK ね。で、白いな。もういいです。もう消えてくれて結構。よし、じゃあ履力14に振って記憶も1増やしちゃうか。 You so refer
You could not be... 行った、死ぬ。さて、ここ普段ならちょっとセキュリティ調整のこと考えてますけども、今回は全く考えてません。ただ走るだけ、ただ通り道で、あれで、ここはもう必死に罰を押すことでローリングを出す。ここ必死感が大事ね。必死、必死なら絶対勝てる。いや、必死しか勝たん。大力はまず使わずにこのまま降ります。で、様子を見て、まず人間性、人間性で様子を見てから大力を使う。そして両手持ちに切り替え、備える。何に？剣舞に。前に備える。前に備えていきます。そして倒します。ほっと、倒しきれ。もう一体、これもう一体をします。猛毒は無視したまで。ちなみにこれちゃんと倒さないと死にます。で、ニトの猛毒は大したことないので無視したまえと言いたいところですが、花ボケ持ってるから使う。さて、行きましょう。スリッパ無視してザクザク切っていきます。物理しか勝たん。で、これはもう近距離ご利用しですね。パワータイプ技量ですが、もう小手先の技術はいりません。パワーで、プロで当たらない。いや、終わりだ。これが力、これがプロ。プロは、プロ。大力はマストです。もうマストと言っても過言ではない。過言です。いや、過言ではない。なくてもいいです。なくてもいいけど、あった方が強い。だったら使うでしょう。さあ、いきます。うわ、強っ。この回転でこの強さ、基本的に何を使っても強く見える。なぜかというと、もう同じ武器ばっか使ってるから。基本的に同じ武器、同じ戦術、同じ戦略ばっかり使ってるから新鮮なんですよ。普段使わない技量武器っていうのはね、かなり火力上がってきましたね。まあ、徐々にね、技量も上げてますから。40で打ち止めします。40でラストだ。ここはちょっと大力はまだ使わずに、はい、SS レード向かで、ここはね、真ん中行ってから使います。なぜかというと、やっぱり溶岩スリップと大力が合わさるとそれだけで最強に見えてしまうので、最強に相手にさせないようにしっかり対応してから行く。で、ここを避けて一発で、ひとまずですよ。ひとまずこれはつけておく。黒焦げ代打食らった。今食らったように思わなかった。でも食らってる。で、準備万端、完璧な準備を整えて一気に応殺していきます。もう終わるな、これ。この刃のサビートだね。はい、 R2 で揺れすぎ、画面が揺れすぎている。よし、これはちょっと余計なもん外して、いや、もうちょっと待って、これ刀が余計なもんだ。今となっては刀が余計なもんだ。どちらが本物の混沌か教えてやるよ。こちらだな。刀なんだよ。力っていうのは発散すればいいもんではない。封じ込めてこそ強くなる場合もある。それがこの典型ですよ、混沌の刃。ということで、苗床、これはもう混沌の総本山、総本山、呪術の総本山です。まずはかわして、ここで待機ね。ここで待機して、バクステ2回こすって、で、合わせて投げると。そして右しっかり合わせて、この辺りよろしくお願いします。今スムーズだ、かなりスムーズ、スムースクリーミア行くぜ。やはり下に判定が薄いか。これがいい、完璧。技量が40になった。これ技量40で結構切りよくね、450っていうね。強くない？いや、強くない。ちなみに筋力補正ないんで、筋力は必要能力値最低限で大丈夫。ていうか強すぎでしょ、これ。ていうか、これ、帳が降りてんのか？いや、聞こえたもんな、そういえば。グイネビア倒した時聞こえたよね、そういえば。闇より入れて闇より黒く、その汚れを禊ぎ払え。この帳の能力は、現代最強の玄人をこのアノルロンドに封じ込めるというもの。まあ、破りますがね。これ釣り合ってるから。俺か、俺以外か。これ見えないカードを使います。
見えざる帝国。なぜ気づいた？これザ・ビジョナリーなんだけど、無双化、まあ、バニッシュメントでもあるけど、あ、やっぱり存在、今完全に見失ったから、今姿を消した瞬間、俺という存在が初めましてになったからね。さて、影の太陽を落とすか。太陽を落とす、そこには月がね上がってくるんだよな。さあ来いよグインドリン、お前の太陽を打ち破る。そして本物の太陽を見せてやるんだ、誰かに。俺はしっかり横で退避して、この辺りで待機しましょう。あ、弓矢誘発は熱すぎ。これは一気に攻めて終わりにしたい。 The End of the World。 はい、 OK。 ワンターンヒル OTK 混沌の刃、強いな。カオスブレードかなこれ。アイテムはアンサイクロペディアを確認しよう。まあ、カオスブレードね。もうここも見えないからだ。これだな。うわ、完璧に気づかないもんね。なぜ、君たちは音で探知しないんだい？なぜ目でしか、情報を得られないんだ？視覚に頼りすぎだ。それがね、お前らを滅ぼしたんだよ。ってことで、絵画世界。この世界実は領域展開されてるの。韓流プリシュラの領域展開。範囲が広すぎる。この世界に完全に閉じ込められてるから。ここは、この辺りに降りて、こう降りると。すると死にます。だから、ここに立つじゃん。一回待っていいんだよね。待って、しっかり入る。そして見えなくなる。この領域を破るには、貴様を倒すしかないようだ。俺の術式を解放する。クソ投げ馬です。よろしくお願いします。クソ投げ馬です。よろしくお願いします。って言うと、相手が猛毒にかかります。そうすることで、相手の位置を完全に探知することができると。そして、悪いが待っている時間はない。もう十分な休憩をしてしまった。尻尾をいただく。エム。音だ。そこだ。まずこれ、ポイントは、近づいて振らせる。で、ちょっと近づいて2発目振らせる。そうすれば、確定で、切り裂くことができる。な、プリシュラ。この領域を潰そう。さて、そして機関のコッペンを準備して、帰ってきた瞬間に一礼。これね、この一礼です。これがね、全く意味がない。で、このかがり火に返されて、初めてスムーズにこのアノールドンドから書庫に向かうことができます。この攻略全ボスおすすめです。毎回言います。これ何度も言います。何度でも言います。今そこに誰かいたように見えた。何度でも言うけど、RTA でもこのムーブは使われるけども、王女の間からあの2体を倒して、そして機関のコッペンを使う、そしてあのロンドルかがり火に帰ってきて書庫へ向かう、このムーブは理論値です。このムーブしか勝たん。2サンデロリ忘れてた。はい、見えないからだ。これ完璧ですよ。ほいほい、逃げ気か。逃げ気決殺か。おっと、余計なものを潰してしまった。逃げ気ということは、逃げ気ということなんですよ。逃げ気ということは、つまり逃げ気で倒せるということなんですね。これ、電動車が気づかないいいムーブなんじゃないか。はい。巻き込んでいけ。すべてを巻き込み、勝利せよ。ワルペン。そしてこれ気づいた時にはもう、すべてが終わっている。ミュージック&エコロジー。ということで、非常にベーシックな初歩化をやっていきましょう。初歩力をついたとこを見せていく。嫁心ついたねとは言われない。でも、初歩力ついたねとは言われるはず。なぜなら今、キャラコンというものが非常に優れていると自負しております。ほら。ほら。こうでしょ？こうですよ。ほら。このオーソドックススタイルしか勝たん。で、たまにははしごから。今、中距離調整がちょっと、スタミナ上がりすぎて難しい。でね、これ、縛りです。あえて、かがり火に触れないと。あえて、かがり火に触れないと。ロレツが死んだ。はい、で、あえて言うが、これミスった。ミスってないっす。今、ミスったと、演出しただけ。演出ご苦労。やるからこそ、この後にホタテが絶対入らないし、そしてシースもスムーズに倒すことができる。
完璧なホタテ入らないムーブをやりましょうか。おそらくあまりにも完璧すぎて入ったように見えるかもしれない。まずこれ、タッチしません。タッチせずまっすぐ進んでいく。で、振り向いてここでもダッシュで、まっすぐ、とにかくまっすぐ、とにかくまっすぐ、とにかくまっすぐで、引っ掛け、引っ掛けの極意。はい、これ完璧です。絶対入ってない。で、大力を使いながら後ろを向いて両手持ち、そして弓矢を放つと、カラドボルク、そして右手に持ち替えて、はい、何もなかったです。ということで、何もなかったのでシース倒しましょう。はい、半分、これ一瞬で終わらせましょう。もう何もなかったんで、はい、おしまい。切り裂いたホタテも竜もわけ隔てなく、メルヘンス。これスノーホワイトの可能性があるぞ。たまには見せておきましょう。はい、お、一発成功で、ここ降りてクロロで、水浸しの小ロンドを走っていきます。今青かったでしょ、あれ渋谷の青だから。大力は下に降りてからで、はい、間違ってもこれつけないで降りないように。いいでしょう。じゃあ行きます。降りたらクソを捨てましょう。はい、クソ捨て馬をです。で、捨ててから真後ろで、敵が出てくるタイミングで使いましょう。はい、大力発動で、ここはもうね、調整しなくていいから。普段だったら赤類のためしっかりね、食らわないようにムーブとかを調整するんですが、これちょっと待って、これ、あ、いいね、片手。じゃあ行きましょう。素早く素早く、さすがに無理か。3人は確定だが、ほぼ2人でやれる。で、体力見てください。やばいですね、これちゃんと敵が出てくるタイミングでエストガブのみ、エストしっかり決めて、両手持ち2発で、両手持ち、ここで片手持ちでギリ調整だな。ほい、はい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 、いや、いけたよこれ。いけるな、もう技量いくつか上げればいけたな。それほどの力、いや、刀のポテンシャルを見たな。これほどまでに強いか。ちなみに炎茶負荷です、今更ですが。あーあーあーで、この辺り行きます。え、ほら来た、完璧じゃん。終わりへ。ふ、じゃあ行きましょう。過去編です。大体どんなストーリーにも過去編があって、過去編の人気は高いから過去編入ります。指輪枠が何でもいいんですよね。まあ、青き涙か、順天青でいきましょう。 DLC エリアはやっぱり敵の攻撃力も高いですからね。この体力をマックスに保てる非赤類状態での攻略っていうのはすごくいいと思います。赤類に頼りすぎるのもよくない。じゃあまず近接モード誘発して、これ4発いきます。それをダッシュ切りのみ、欲張ってはいけない。聖獣戦は欲張ったやつから死んでいく。はい、お前が死ね。レジュはもうひるみ取ったら終わりですからね。要はひるみを取るのが大事です。ここで見えないから、ま、バレないね。ここでちゃんと中ロリ調整して、え、はい、中ロリ調整しっかりして、中ロリバグで、あ、素晴らしいね。ノー、君とはサロン話すことはないが、敵対する理由もない。むやみに人に喧嘩打ってはいけない。さあ行こう、しっかり倒していく。アルトリウス・オブジ・アビスに関してはもう完全に一緒ですね。赤類だろうが非赤類だろうが、術師だろうが非術師の猿だろうが一緒です。やり方は一緒、かわして切る。でもこれ隙があればこうやっていけますからね。これ赤類だったら絶対いけないでしょ、あのタイミングで攻撃なんて。恐れおののくでしょ。なるほどなるほど、回復したいね。ただ回復タイミング1回だけなんで、1箇所だけなんで、このアルトリウス・オブジアビスは。2発いけそうだな、これ多分3発でヒル。ナイス、
さて死にそうです。なぜか攻めてる俺が死にそうで、これはこうの効果。あ、なるほどね。いいですね。ただ回復したくてしょうがない、回復したくてしょうがないんですけど。青き涙が発動した。順天青、ライ。いやこれ、え、無理だな、これスリップで死ぬ俺。やばい。いや謎、これ悪い、俺死んだ。相性最悪、これダメだな。初めて大力と相性の悪い敵と戦った気がする。正確には混沌の刃プラス大力はちょっと無理だな。大力は無理かな。まず何よりも優先すべきは雲ではなくソウルです。これがないと攻撃力が低すぎる。で、大力を使いません。手数で押し切る。このムーブね、初めてローリング攻撃を入れてます。ほい、このつなぎが強い。むしろここまでやらないともったいない。はい、2発、2発入れていくの大事ですね。そしてこれは確実に阻止していくと。うん、これなら体力の減り問題ないな。やっぱりどうしてもじりじり戦う敵で待ちなんですよ、これ。五の宣言オブザイヤー受賞してるんで、アルトリウス・オブジャビスは。だから絶対的にスリップしてく、常時ダメージを受ける、常時解放型のこの大陸はかなり相性悪いですね。逆に言うと赤類が相性いい。とは言っても、これダメージの減り方見るに、赤類を使ったらもう間違いなく死にますから、絶対使っちゃう。例えばサンクトゥースなんかを合わせていくといいのかもしれないけど、そんなことやってたら絶対的に死にます。はいはい、舐めるなよ、あまり舐めるな。ち、今倒しきれた。メイビー倒しきれた。無駄。間を取る。ここまで聞いたの久しぶりだな。でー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 まで聞いたの久しぶり。はい、終わり。切り裂け、完全に一刀両断。これほぼノーダメージ、ほぼ、まあほぼですけどね、ほぼノーダメージなのに半分減ってるという事実、これ受け入れなきゃいけない。はい、ここの中ロリはしっかりギリギリからいいですね。そして見えない体を先駆け、先駆けです。戦闘開始時強制的に一番手に動くことができる、先駆けです。つまりファイナルファンタジー10。そして笑ってるやつを裂く。ついでに言うとロイドロイド、ジ、ユアセルフ、あなた自身で紋章の鍵で、ここの見えない体はいらない、使ってから言うけどいらないです。で、このタイミングで行く。おそらく見えない体は切れます。ただいいタイミングで切れます。今は切れない、ほら今この一番大事なところでは切れない。で、そろそろ切れますよ、ほらここで切れるでしょ。つまり何が起こるかっていうと、普段これ見えない体使うとこいつが引っ張り出せなくて結構厄介だったりするじゃないですか、うん、これはまずいですね、まずいね。これは足音を見て逃げよう。はい、バイバーイ。ここは見えない体で確実に抜けていきます。ただ悪いタイミングで切れそう。あ、まずいぞ、音を聞きます。来ない、よし、見える、マヌスが見えるぞ。行きましょう、内なる大力。ここは使います、絶対。なぜならエストを使うタイミングがあるから。深淵の主マヌス、まず初手突き、これ絶対入れてください。そしてこれ食らっていく、あえてもうガン攻めの姿勢を見せるから相手に。はい、これ回復、よし、ゴリ押し、ゴリ押し通用するから。マヌスにゴリ押しが通用しないと思ってる方いると思うんですよ。それを今否定したくてしょうがない。夜の闇も怖くはなかった。そして深淵モード入ります、闇モード。
闇まみれで、ここもスキル。とにかくこの刀のこのスピード感ね、スピード感を見てほしい。振りの速さ、この強さを見てほしい。これは歩きで避けてください。で回復して食らっておくと、これもうイコールだから、イコールじゃダメです。ガン攻め。さあこのターンで終わりだ。はい、終わりと。マヌス終わりだよ。深淵の時代終わりだ。ここから始めようじゃないか。光の世界よな。俺には闇がよく似合う。しっかり見届けよ、この世界の終わりを。見届けたら帰る。高の目こうよ。アルトリウスの話はどうでもいい。アルトリウスの話じゃない、竜の話をしよう。黒線の話をしよう。諦めないよ、引かない、前に進む。ムカデみたいにやめないよ。出血が効く相手にはね、どうしても出血を試したくなるんだよ。悪いな、悪いが譲れないな。なごうよ。えい、わー出た、ボディープレス。超倍化の術ね、これ。噂の。あい、超倍化の術です。プロレスだよ。え、強強のみの能力者。モデル英雄。ちなみに落としたものはいらないです。いらないものは受け取らない主義。さあ、黒竜。落とそう、黒竜を。大力と混沌の刃で。エストビアン5個。なぜ補給してこなかったかと、小一時間。よし、かわして。やっぱりね、自傷を受けるっていう関係上、極力強い攻撃を当てていくべきなのはわかるんですけど、手数で、大力もね、併圧、併用してますので、敵機、狙えるときに狙っていかないと、そもそも火力が出ないというね、時間で死んでしまうということになりかねないゆえ、ガン攻めです。マヌス同じく。マヌス戦同様にガン攻めでいきましょう。これは都合がよくできている。出血量、はい、余裕。カラミッドも一息で消し飛んだ。あ、今これギリギリね、これ最悪の指輪取ってたら撃破した判定ですので、うん、 OK。はい、ということで今回は混沌の刃を使った技量特化の攻略やってきました。混沌の刃めちゃくちゃ強いですね。人間性しっかり銃砕いておいてストックした状態で攻撃力を底上げして使うとめちゃめちゃ強いです。今回ステータスこんな感じになりました。体力持久力しっかり触れてますね、技量特化で。これにプラスアルファするのであればやっぱり呪術ですね。技量特化は呪術が非常にスピーディーで使い、呪術が非常にスピーディーに使えますので、ここから記憶力を上げていったりとかっていうサブプランも用意できると思います。まあ他の技量武器を使っていくっていうのも OK ですね。この武器自体はエンチャントはできないので、このままの火力で戦っていける、まあ、非常に強力な武器だと思います。急いで入って、さあ行きましょう。グウィン大王は暴殺だ。はい、技量武器で筋力構成なしなので片手で OK です。急須なしでこの火力、はい、2発入れて、あえて、これですよ、あえて食らう。これができるのが、軍医戦の、いや、技量武器の強み。一番おしゃれな攻撃で決めていった。これおしゃれなんだよな。100% サムネにします。1000%。1000% サムネにする。ということで、お疲れ様でした。コントネーバーめちゃくちゃ強いです。攻略の一つパターンとして持っておくのも、いいと思います。ただやはり自傷ダメージちょっと気になってくるので、赤類とは合わせられませんし、ちょっと大陸と合わせるにもスピード感を出して戦わないといけないので、やや玄人向けかなという感じはしました。でもおすすめです。お疲れ様でした。